はい、こんにちは。日本改革党靴沢です。トコジラミこと南京虫様、お手紙いただきました。タヌ様、資料いただきました。吉高様、シャングリラ様、ご支援ありがとうございました。何度もご支援いただきまして誠に恐縮であります。ありがたく頂戴して政治活動資金と、河野太郎裁判費用に充てさせていただきます。最高裁、杉田水脈議員は伊藤詩織を揶揄するツイートにいいねしたので、55万円払え、いいね罪っていうのが日本にできてしまいました。いいねが賠償の対象になった判決は史上初。一審ではいいねは悪くないっていう感情も含むので無罪。二審で加害の意図を持っていいねした払えという判決が出ていて、最高裁は二審の、加害の意図を持っていいねした払えっていうのを支持して、最高裁判決確定しました。両論です。いいね罪成立かよ。事実陳列罪確定。いいねも加害と認定されるのか。最高裁頭おかしいの。いいねもダメなんか。いいねでかよ。悪い意味で画期的な判決と、これ言論弾圧にとどまらず思想の弾圧では内心の弾圧っていうかさ、いいねと思うこともそれを表明することもダメっていう、最高裁の裁判官頭おかしいっすね。同意なく襲われたって伊藤の口だけで、山口さんも300何万円だっけの支払い判決、されたしね。証拠ゼロの証言だけで金払えて自称慰安婦と一緒だよな。こんなんじゃ伊藤詩織法廷で無敵かよって、なんかパヨ特権でもあるのかなって。杉田議員にいいねされ精神的苦痛、こんなバカな訴えで勝っちゃうってこんなんだから司法が狂ってるよなーって、他のいいねしたら人ら全員訴えないと不公平だよな。杉田さんだけじゃないでしょ多分いいねしたの、これ全員訴えないと不公平じゃないの。220万請求してたらしいんですけど伊藤詩織が。私も河野太郎に220万円請求されてますけど、何この金額、パヨの間で流行ってる金額なのかなーって。個人ブログに220万円払ってふっかけすぎない？アクセス見たら1日2000人ぐらい見てるですよ私のブログ。これね、文春とか100万人から目通す文春とか訴えられる時でも500万とか1000万じゃない？それをですね、1日2000人程度の読者の私のブログで220万ふっかける河野太郎、どうかしてるよな。あと伊藤詩織法廷で無敵すぎだよな。なんて言ってたら私も訴えられちゃうかもしれないですね、伊藤詩織に。岸田総理が共生と、共生社会と人権、これシンポジウム、法務省が主催してんだって、に送ったビデオメッセージが、日本人は外国人を差別している差別主義者っていう内容で、日本ほど差別が少ない国はない。総理が国民を差別主義者と断じる前代未聞。総理が公式に発信することで他国の批判や圧力に利用される恐れがある。日本には本当な差別があると世界に広まってしまったなど非難轟々。これ第二の河野談話になるんじゃないか。ご存知、慰安婦で多大な影響っていうか日本に不利なことになった河野談話、バカの河野洋平が何にも考えずに、言わされた河野談話ね。世論です。本当にバカ岸田はダメだ。ここまで頭悪いともうダメだ。日本人が暮らしにくい日本、岸田は鳩山と同じレベルだわ。もうあかん、今すぐ辞職しろ。頭がおかしいではなく革新犯では、中道左派どころか左翼、具体的な例出せよ。共産党からのスパイかと思いぐらいの左翼、外国人の犯罪で被害を受けた日本人がどれだけいると思ってんの。岸田は法務省が書いた作文を何にも考えず読んだ低知能罪と無能罪ですね。まあ、法務省の主催のシンポジウムだったみたいですから、法務省は差別が大好きなんですよ、実は。差別がないと天下り団体作れないんで、差別があることにしたいんですよ、なくても。アイヌ協会設立の作文を上司に命令されて書いたっていう元法務省の官僚とお会いしたことありまして、
天下り団体を作るためでしたって断言してました、その方。とにかくあの官僚の作文を何も考えずにね読んで、やすやすと操られる岸田じゃ日本は持ちませんね、これ、岸田の自民党総裁日記はあと8ヶ月、今年9月、改選ですか。この残り期間の間にですね、官僚どもはできるだけ岸田に、あの自分らの都合いい公金中中、天下り団体を実現させようとめちゃくちゃやると思います。だって次誰になるかわからない。次の総理は操りにくいやつかもしれないしね。そしてあのバカの岸田はそれを見破れないと。批判に弱いみたいだから、変なことしたらネットで叩いて叩いて叩きまくりましょうね。農水省の天下り団体設立のためかもしれない。今国会に提出予定の食料供給困難事態対策法案の内容が判明。米、大豆、小麦などが不足する事態に政府が供給目標を設定できる、各農家に増産計画書を提出命令できる、提出しない農家には20万円の罰金を課す、だって世論です。中国で似たようなことやってたな。そんなに危機なら国営農場やれよ、コルホーズでしょうか、ソフホーズでしょうか、両者の違いが全然わかんないけど、減らせって言ったり増やせって言ったり忙しいな、自民党議員と官僚気違いばっか、共産主義がや農家を潰してきたのに今更か、そんなにすぐ増産できるわけないだろ、減反だのアホなことしといて、これ高く買いますぜとなれば勝手に作るよ、まあそうだよね、緊急事態条項ないのに強制できんのか農家に、農家はあの公務員でも何でもないんですよ、なんかめちゃくちゃだな、あの岸田のうちに投資しまいって農水省の伊藤なんでしょうかね、強制できるとすればいつから農家は公務員になったんだって話ですね、これおかしいな、憲法に緊急事態条項ねえのに計画書の提出を強制だが、それの実現はどうなの、計画書を提出すればとりあえず罰金20万円は免れんの、計画書通りしないと罰則なのか、それともお咎めなし、計画書を出せばお咎めなしなのかの記事はありませんでした。これあの農水省の天下り先としてですね、増産計画書作成協会を作りたいだけじゃないのか、そういう協会できるんじゃない、減らせって言ったり増やせって言ったり勝手なこと言うなって農家の皆さん怒った方がいいですよ、岸田のせいで日本がどんどんダメになりますねこれ、その他のニュース、立憲の太り秀氏変わった名前ですね、衆議院議員国会で中国の TPP 加盟を主張、我々はしっかりと中国の後押しをすべきだ、なんでだよ、いやいやもともと TPP はね中国に対抗して発足した経済圏なんですよ、何言ってんだろこいつ、本当の本当に頭が悪いんだなって感心しました、立憲議員の名に恥じないね、それになんでねあの脅威を後押ししなくちゃならんのか全く不明ですよ、意味不明の気球飛ばしてきたりなんか V 設置してみたり尖閣諸島には毎日のように来るし、空自のスクランブル発進も中国とロシアが一番多いっていうしね、頭ひでしって解明しろって、あの太りひでしじゃなくて頭ひでして、愛知県一宮市で、入院していた病院からファンヒーターを盗んだ立憲の前市議会議員女性51歳だよなんでこんなもん、1万円程度のファンヒーターだって、前回の選挙で落選してた51歳女性、優しい読売新聞、名前を載せず盗んだ記憶がないのでなぜ逮捕されたかわからないとか言ってるみたいなんですけど、ちょっと認知症なのかな、じゃあしょうがないねってなるかーいって、ちなみにですね、豊島区議会で私の同僚だった立憲の小坂井議員、同じく同僚だった立憲議員2名の政務活動費を100万円以上盗んだ容疑で警察のあの取り調べ受けた後ですね、自宅で、亡くなった、変死したという事件がありました。参院選出馬のために辞職したすぐ後の事件で、あの時たまげましたね、私はほとんど使わず使えず、かなりの額を返却してましたけれども、っていうのはあの使えない、これに使っちゃダメだよみたいな縛りが多くてですね、あとですね、これに使うんだったら半額までで2分の1まででとかですね、まあ、自分の事務所の家賃とかは出せんですけれども、パソコンなんか買う場合も半額までねって言ってですね、したらね政務活動費余っちゃうから
無理やりでも使うがって、必要もないパソコンとか買うと半額は自分が出すことなので、まあ無駄な出費になっちゃうわけですよ。あんまし使えなかった。かなりの額、返却しました。豊島区の政務活動費は月15万円です。2名分を何ヶ月か分貯めてたら、すぐ100万以上になっちゃいますね。3人の立憲議員の全員分の政務活動費が一つの口座に振り込まれてて、だから月45万ですね。小坂井議員が通帳管理してたんですって。で、他2名に無断で使っちゃったんだって、小坂井議員の顔が見たければ、私の懲罰委員会の動画でどうぞ。バカな質問してますから、小坂井議員。議員に特権なんかない。なんて言っちゃって、議員調査権っていう特権あんだろうが、私が反論してます。ドクターナイフという頭が悪そうなパヨアカウントがですね、令和信者、立憲カルト、玉倉。玉倉ってのはわかんないですね。何これ玉倉って限界左翼、実際にそんな人はいません。ありもしないレッテル貼りは恥ずかしい行為です。存在するのはネトウヨだけですとレッテル貼りしてました私の自説ですが、バカで幼稚がパヨールっていうのが私の自説。暴力革命目指してですね、暴力者、暴力で他者を思い通りにしようとする奴らが賢いわけないんですよね。だって民主主義って自分の気に入らない統治者を暴力じゃなく排除できるってシステムで、そっちの方が賢いですよね。昔は民主主義じゃなければクーデターとか革命とかで暴力で排除するしかなかったのが進化したんですよ、このように。それをですね、暴力時代に戻そうっていう連中が賢いわけがないんですよね。TBS ラジオが決算発表、23年の営業利益は22年から 88% 減少、ほぼ10分の1になっちゃった、3500万でしたとさ、したら22年は3億円ぐらいあったんですかね、来年赤字転落しそうですね。私が生きてる間に TBS 消滅が見たいものであります。あと朝日と毎日と政教新聞と赤旗、セクシー田中さん原作者、芦原さんが自殺した騒動で、日テレ、ミヤネ屋、事情を知らない人が SNS でいろんなことを言う怖さというのは十分認識しておかないといけない。事情を詳しく知んねえやつが口出してんじゃねえよって言論弾圧する気かと話題になっておりました。何よりね、噂で盛り上がる低劣下劣なワイドショー、自己否定してないかこれ。事情を知んねえやつは言うなっていうのはさ、事情を知らない人は口を開けないなら、外野が好きかって言ってるワイドショーなんか1秒も放送できないんじゃないのかなそれに日テレがね、同じ日テレ用語はかっこ悪いんですよね。小学館の原作者の扱いがひどい。芦原さんが亡くなった小学館、以前に小学館で連載を持っていた漫画家さん、読者からのお手紙やプレゼントが全部捨てられて手元に届かなかったと暴露。こんなんだから芦原さんも絶望して自殺しちゃうんじゃないですか。小学館の扱いがひどいもんだから。それにこれ金目のものは横領してなかった、犯罪じゃないのこれ。プレゼントのうちさ、群馬県伊勢崎市の公園で四国犬に、小学生12人が噛まれ怪我、同じく噛まれたトイプードルが死亡した事件で、加害犬が狂犬病ワクチンやってなかった。それについてですね、過激なコロナワクチン反対派がですね、狂犬病ワクチン反対も始めてしまいました。うちの子は狂犬病ワクチンで白血病になった。ワクチンが予防になるというのは真っ赤な嘘で、病原を植え付けているだけ。犬の健康に良くないから絶対にやらない。この人は全然分かってないみたいですけど、獣医の私が解説しますけど、狂犬病のワクチンは犬のためじゃなくて人のためです。人間のためです。だから狂犬病予防事業の管轄は獣医の免許を交付する農水省じゃなくて厚労省の保健所なんです。人のための注射。狂犬病ワクチンはウイルスそのものを使うですね、生ワクチンしか存在しません。どうしても作れない。過激な副作用、副反応を皆無にできないんですね。もう宿命的に、ゼロにできない。接種した犬1万頭につき
1頭ぐらいが毎年毎回死亡してます。狂犬病の蔓延は防ぎたい。本当は人間にワクチン打ちたいんだが、それやるとですね、1万人に1人ぐらい必ず死亡すると。1億人に接種するとですね、1万人死亡する事態になっちゃうんですよ。毎回接種するために1万人死亡してては政治的に許容できないですよね。これ暴動起きますよね。狂犬病ワクチンやだよっつって、だから人の代わりに犬に注射してリスクを肩代わりしてもらってるんですわ。狂犬病のワクチン、狂犬がうようよいる、地域では1万人に1人亡くなるリスクを許容できんですよね。犬に噛まれて狂犬病になる可能性の方がうんとうんと高いからね。毎回1万分の1ぐらい死亡するのを見越してですね、獣医師会も保健所もですね、見舞い金を積み立てております。私が狂犬病の注射した頃は20万円でしたが、今は値上がりしていくかもしれないですね。亡くなった飼い主に20万円見舞い金、それと予防する効果はないは嘘であります。効果がなかったら日本と英国は狂犬病絶滅できてないでしょう。オーストラリアも正常国になったんだっけかな、忘れちゃったな。頭が悪い人が増えたんじゃなくてね、頭が悪い人が発信できるようになって世間に顕在化したってことでしょうね。頭が悪い人同士つるんでですね、そうだそうだって泣かれくやってるようで何よりであります。26年続くフジテレビのビートたけしのアンビリーバボーからたけし降板、ただのアンビリーバボーになってしまうようであります。たけしのギャラ払えなくなったんだってフジテレビ金欠で。私が生きてるうちにフジテレビの消滅見たいですね。あと NHK とテレ朝と似てると、テレ東もダメだわな。富士か、ああ富士の消滅が見たいものであります。妻子ある医師と不倫しミス日本を辞退、事務所も辞めた元ウクライナ人女性について、堀江貴文、堀江もんですね、人の恋愛に口挟むな、結婚してるやつは大体不倫してるとツイートし炎上。この人は汚いもの醜いものをどんどん世の中から排除していくホワイト化社会に適合できてないみたいですね。それに大体不倫してるっていうのはホリエモンの周囲だけでは、この人の周囲金持ちばっかで、そりゃ浮気率高いでしょうね。食うや食わずの方は不倫浮気する余裕ないもんね。雑学なんですけど、浮気している人が一番多い県は埼玉県。これ大規模アンケート調査で発覚したんですけど、東京に通う人が多い花の都で浮かれてしまう、越境していることで旅気分、旅の恥はかき捨て、あとはバレにくいっていう心境になるからではないか、だから埼玉県の人が一番浮気すんじゃないかと私は分析しております。しかし参っちゃいましたね。いいね剤ができちゃったって、私もこれやられちゃうかもしんねえな。というわけで、明日ですね、紀元節の会、メール当院懇親会、申し込まれた方は忘れちゃわずに、出席してくださいね。会場は取ってありますんでね、忘れずに、ご出席ください。よろしくお願いいたします。デトックスジャパン。